さんこんにちは。今回のいいないだってはこちら、保原駅、伊達市保原町の玄関口保原駅に来ています。今日はどんな旅になるんでしょうか。早速行ってみたいと思います。はい、こちら伊達市全体の、保原駅がこちらですね。近くには伊達市役所本庁舎もあります。はい、こちらの周辺地図がここで今現在地で、今日はですね、ここからまっすぐ街中の方へ行ってみたいと思います。はい、じゃあ早速街中の方行ってみたいと思います。行ってみましょう。はい、保原町の街中にあるちんちん電車広場までやってきました。すごい、ちんちん電車、こうやって実物見ると歴史を感じますね。伊達市の動画でもよく出ていただいてるんですけれども、そういうのはちょっと他の動画で見ていただけると嬉しいです。さて、何やら飾り付けがいろいろされてるみたいなんですけれども、今まだ明るいのでわからないので、ちょっと夜になると違った風景が見えるってことなので、ちょっとよくテレビであるあれやっていいですか。はい、じゃあちょっと念願の夢のやってみたいと思います。せーの、はい、はい、夜になりました。編集うまくいってますかね。はい、もう見えてるんですけれども、あのイルミネーション紹介してくれる方がいらっしゃいますので、ちょっと待ち合わせ場所に行ってみたいと思います。寒い。はい、待ち合わせ場所にやってきました。あったかい格好もしてきました。はい、この辺りにいるはずなんですけれど、早くいた。はい、じゃあ無事合流できましたので、自己紹介の方よろしくお願いします。はい、保原総合所の丹治です。保原総合所の渡辺です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう見えてるんですけれども、はい、ちょっと今日はイルミネーション、保原のイルミネーションのいいところをどんどん聞いていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今年の、陣屋通りのイルミネーションは商工会、小原町商工会さんが一生懸命頑張ってくださって、こんなに綺麗になりました。こちらが光のトンネルです。幼稚園の子どもたちが書いたペットボトルも光ってます。とっても綺麗です。綺麗です。今年は陣屋通りにこんなに大きいイルミネーションが両側にたくさん並んでます。去年よりずっと綺麗です。ぜひ見に来てください。次はこちらへどうぞ。行ってみましょう。お、これは何ですか。これはクリスマス発祥の地からもらった大きな大きなクリスマスブーツです。伊達市は滋賀県の草津市と友好都市を結んでいます。滋賀県の草津市がクリスマスブーツ発祥の地ということで、こちらの伊達市の方に寄贈を受けました。はい、ちんちん電車広場に戻ってきました。はい、ちんちん電車の方もですね、イルミネーション綺麗なので、今年のじゃあ頑張ったところとか見どころをですね、渡辺さんの方に聞いていきたいと思います。はい、はい、今年は保原総合支所でちんちん電車の飾り付けをしました。一番頑張ったところなんですけれども、ちょっとここからだと見えないんですけど、ちょっと移動してもらっていいですか。はい、
この素敵なイルミネーション、いつまで点灯しているのか、また点灯が始まる時間なんて聞いてもよろしいでしょうか。はい、こちらのイルミネーションは1月31日まで夕方の5時過ぎ頃から、夜の12時まで点灯しています。またクリスマスの24日25日、年末年始の31日は、朝まで点灯しています。はい、今回は小原駅からちんちん電車広場陣屋通り方面に行きまして、素敵なイルミネーションを見ることができました。丹治さん、渡辺さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。小原町に見に来てください。はい、今回もいいな枝てご覧いただきどうもありがとうございました。次回はどの駅をブラブラするのか、果たして誰がブラブラするのか楽しみです。はい、また次回のいいな枝てでよろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあね。